はい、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 ほら、ちょっと待って、はい、はい、ダメ、ちょっと違う、ほら、はい、開封、開封ですね、ほら、はい、皆さんこんにちは、ガーです。ボーダーランズのですね、ショルダーバッグ買ったんで、ちょ、待て、こら、ダメ、ダメ、こら、ダメ、こら、はい、オリに入ってもらおうか、君、うん、オリに入ってもらおうか、そうか、はい、ダメ、サチ、ダメ、破れるやろ、はい、はい、で、ダメ、開封しましょうね、ちょっともう開封されてますけどね、ちょっと、うん、はい、破けてなければ良いが、犯人はね、もう目の前に今涼しい顔して座ってますけど、はい、はい、クラップトラップ、ショルダーバッグ、これ汚れてるんじゃないよ、まあこういう仕様なんでしょう、はーい、これね5000円したんですよでも僕ボーダーランズ大好きなんで、ハイペリオン見えます、んー、ちょっとわかりにくいかな、ハイペリオン、うん、開けてみよう、はーい、普通に汚れてる感あるけど、まあこういう感じなんでしょう、うん、はい、はい、あなたのじゃありません。で、まあ中身はまあ普通のねショルダーバッグですね、うん、まあこう、うん、まあ中もまあ普通にどういうんでしょう、こういうような生地ですね、うん、こういうような生地です。で、まあここを開けると、ボタン式、ここボタン式ね、ボタンですね、うん、はい、まあチャックはハイペリオンになってる、うん、後ろの犬はハイテンションね、これはハイペリオン、うん、まあまあ外観だけがボーダーランで、まあ中は普通のね、まあそうですね、まあ3000ぐらい、まあ2、3000ぐらいですかね、丈夫ですね、結構丈夫です、うん、しっかりとした触り心地で、うん、うん、ちょっと待ってくだっちゃい、うん、しっかりとした触り心地でね、うん、はい、それではね、まあこれを家族ことができるかどうかなんですけどね、一般まあ町とかでね、うん、多分無理でしょう。はい。それでは、クラップトラップの、ショルダーバッグ。はい。ショルダーバッグでした。はい。それじゃあ、またね。